土佐の三大祭りの一つに数えられる秋葉祭りが行われ、静かな山あいは歓声と笑いでにぎわいました。みこしの重さは120キロ。激しく揺らす男衆の姿は迫力満点です。快晴となった今日、仁淀川町の山あいで行われたのが、土佐の三大祭りの一つ、秋葉祭り。火の神様、ほぶすなの命が乗せられたみこしを先頭に、総勢200人が岩屋神社から秋葉神社までのおよそ3キロの参道を練り歩いていきます。風になびいて鳥毛が見えてきました。今からこちらで秋葉祭りのメイン、鳥毛ひねりが行われます。それを見ようとこちらにはこれだけ多くの人が集まっています。秋葉祭り最大の見せ場、鳥毛と呼ばれる長さ7メートル、重さ8キロの棒を投げ合います。感動する。やっぱり重いと思うね。ミステリアス。もう今年で引退の年で、記憶に残るような僕らも取り消したくて、また来たいなっていうような感じで見てもらえるように頑張ってやってますけど。見物客を沸かせたのは取り消だけではありません。ありがとう。いいもの見せちゃおう。何すんの。笑いを誘っていたのは油売りと言われる商人。家に飾ると火災から守ってくれるとされるお守りを売っているんです。実はこれ、子どもたちが立ち踊りを披露する際に持っていた踊り棒。刀で傷をつけると御利益があるとされ、お客さんに1000円で販売しています。買ってくれた人には、毎年多くの人でにぎわう秋葉祭りですが、町の高齢化により、今年は地元別紙地区からの参加者は全体の4分の1ほど。他の地域から人を呼び、祭りの存続を維持しています。お祭りが今存続するのはなかなか大変だと思うけど、まあなんとか続けてほしいですわね。地区の人が一丸となってみんなが頑張ってますからね。伝統を未来へとつないでいくために、山里には地元の人の思いが詰まったお囃子が鳴り響いていました。